YS 横浜の元日本代表 MF 松井大輔41が J3 開幕戦で今季のチーム初ゴールを決めた。後半23分から途中出場し、0対2の後半34分、サシー K から味方が流したボールをヘディングで押し込んだ、41歳9ヶ月22日でのゴールは J3 歴代2番目の年長記録。最年長は21年に今治の MF 橋本秀雄がマークした41歳11ヶ月11日で、42歳シーズンの松井は今季中に記録更新の可能性がある YS 横浜のフットサルチームに所属したまま、J リーグでもプレーする二刀流。さらに今季はサッカーでコーチも兼任している。J リーグのチームスタッフとして登録されているわけではないが、昨年末の契約更新時に選手とコーチを兼任させていただくことになりました。星川監督の隣で指導者としての勉強もさせていただき、 A 級ライセンスの資格取得にも挑戦したいと思いますとコメントしていた J3 年長ゴール記録1位橋本秀雄。今治41歳11ヶ月11日21年2位松井大輔 YS 横浜41歳9ヶ月22日23年3位フェルナンジーニョ鳥取39歳11ヶ月7日20年4位稲本潤一相模原39歳8ヶ月28日19年5位駒野雄一今治39歳1ヶ月28日20年。